どうもこんにちは、クリエイターのこたです。いやー、ほんと快適ですよね、この MacBook Pro 13インチ。発売から半年が経ったんですけど、もし気になっているなら今から買うのも全然ありだと思いますね。僕は半年間ほぼ毎日使ってきて、多少困ったこともあったんですけど、そのほとんどの問題は解決することができました。今ではもうすっかり僕の生活になくてはならない存在になっています。この動画では半年間使ってみて感じた M1 MacBook Pro 13インチの使い心地、問題点とより快適に使う方法、新しい Mac 買うならいつがいいかについて語っていきたいと思います。これから Mac を買おうか迷っている人、 Mac をより快適に使いたいと思っている人の参考になれば幸いです。今回は語りたいことが多すぎるので、前半後半の2本立てにしたいと思います。それでは早速行ってみましょう。まずは M1 MacBook Pro 13インチの使い心地、サイズについて。今まで僕は性能を重視して一番大きいサイズの MacBook Pro を買い替えてきました。今回は15インチからの買い替えだったんですが、このわずか2インチの差は大きいんだなぁと気づかされました。気持ちの上で手軽さが全然違うんです。今まで15インチモデルを使ってきて、そこまで重いとかでかいとか思ってなかったんですけど、潜在意識の中では結構感じてたんだなぁと13インチにしてみて初めて気づかされました。まあ、手に馴染むというか安定するというか、もっと持ち歩きたくなる感じがあるんですよね。例えばちょっと気分転換にお茶しに行くときも持っていこうかなって気になるんです。今まで15インチを持ち運ぶときはリュックが基本だったんですけど、13インチになって一回り小さくなったことで、こうしたワンショルダータイプのバッグにもすっと入るようになりました。適当なトートバッグに入れて持ち運ぶのは15インチの時はちょっと抵抗があったんですけど、13インチは軽くてそんなにプラプラしないので気軽にできるようになりました。 A4 の書類ケースにもこんな感じですっぽりと収まっちゃいます。またこの持ち歩きたいっていう感覚はバッテリーの持ち時間の長さからも来てるかもしれませんね。 M1 になってバッテリーの持ち時間が20時間と飛躍的に向上しているので、電源アダプターを持ち歩かなくなりました。バッテリー残量を気にする機会もすごく減りましたね。まるで iPhone や iPad を使っている感覚に近いです。あと地味ですけど発熱が少ないのもとってもいいですね。 M1 MacBook は長時間作業していても全然熱くならないんですよね。旧モデルのインテル MacBook は作業しているとよく熱くなっていました。ファンの音も頻繁に聞いていたように思います。 M1 Mac にして半年間、動画のレンダリング時以外にファンの音を聞いたのは1回だけです。熱くならないから膝の上で作業するのも快適なんですよね。まあ、ちょっとした空き時間にソファーに座りながら作業する機会も増えました。少しの差ですけど、合間合間にストレスなく作業が行えるので、トータルで生産性が結構変わってきますね。生産効率を上げようと思うとどうしてもマシンスペックにばかり意識が行きがちですけど、こうした筐体の完成度も影響してるんだなぁと改めて感じました。以前にも増して自分の生活に MacBook が馴染んでいる感覚があります。あと個人的に嬉しいのがキーボード。 M1 MacBook のキーボードはシザー式に戻ったことで本当に打ち心地がいいです。以前のバタフライ式のキーボードはペタペタとした打ち心地で僕はちょっと馴染めませんでした。バタフライ式キーボードは故障が多いことも問題になっていますよね。 Apple を相手取ってアメリカでは集団訴訟にも発展しています。僕も実際に故障して一度修理に出しています。今回から復活したシザー式キーボードは適度な打鍵感があってとっても好きです。個人的には今まで使ってきたキーボードの中でやっぱり MacBook のキーボードが一番好きですね。文章を書くならこの MacBook のキーボードで打ちたくなります。そして M1 の魅力は何といっても処理性能。 M1 Mac は確実に速いです。Photoshop とかイラストレーターなど Adobe 系のソフトもサクサクと動作します。この速さは M1 Mac のシングルコア性能の高さから来てるんでしょうね。 Adobe 系のソフトのパフォーマンスはこのシングルコア性能がとっても影響します。 Adobe 系ソフトって CPU が10コアだろうが18コアだろうがマルチコアをなかなか効率よく使ってくれないんですよね。GPU も同じで何枚積んでいようが意外と使ってくれない印象です。
Adobe 系ソフトの操作性だけで言うなら、僕が CG や映像など重い作業をするときに使っているデスクトップ PC よりも全然早いです。この PC も最新の構成じゃなくなってますけど、 CPU は10コアでメモリも 64GB、 グラフィックボードは GeForce の 1080Ti 2枚差しと、今でもハイエンドな部類には入るとは思うんですけど、この M1 MacBook の方がサクサクと動いちゃうんです。10万円台のノートパソコンでここまでできるのはちょっと驚きですよね。これだけ聞くと M1 Mac やばい、無敵じゃんって思うと思うんですが、でも無敵なわけでもないんです。 M1 Mac は確かに早いです。でも早いにもいろいろ種類があって、ずっと早いわけじゃないんですよね。例えば原付バイクとダンプカーを想像してみてください。信号が変わって同時にアクセルをかけたら、どっちが早く渡りきれると思いますか？迷路のような道が入り組んだ街中を走る場合、どっちが早いでしょうか？原付バイク乗ったことある人ならわかると思うんですけど、原付の方が速いです。加速が速くて小回りも効いて、例に挙げたような場面では快適ですよね。個人的な感想として、 M1 Mac はこれに似てるなと思いました。僕らがアプリで普段やるようなちょっとした作業は M1 Mac とっても快適です。先ほど例に挙げたダンプカーはコア数の多い CPU や強力なグラフィックボードを積んだデスクトップ PC に例えることができます。長い直線的な高速道路を走るような動画のレンダリングのようなシーンでは、原付バイクに比べてダンプカーの方がやっぱり速いですよね。パワーもあります。ハイエンドデスクトップ PC と M1 Mac を比べると、そういった違いがあるように感じましたね。じゃあどこまでの作業がこの M1 Mac に適しているのか。サクサクできるのは 4K 動画のカット編集までと考えるのがいいと思います。操作性も良く快適です。レンダリングはそこまで早いわけではないですけど、遅くて困るほどでもないです。エフェクトを対応する動画編集やリアルタイムで描画する 3DCG 用途には、 M1 Mac ではグラフィックボードが足りないなぁとも感じました。そういう作業をされる方はやっぱりデスクトップ PC 必要です。でもね、同じノート PC の中で争った場合、 M1 MacBook Pro 13インチはやっぱり最強クラスで間違いないです。この性能があれば 98% の人は満足すると僕は思います。はい、ここまでいい面ばかり話してきましたが、どんな製品も個性があるので、使っていく中でちょっと困ったこともありました。先ほども言ったように 98% の人が買って損はないとは思うんですけど、これ知らないと損するだろうなという点がいくつかあったので、皆さんに共有したいと思います。この動画は一旦ここで区切って、後編で M1 MacBook Pro の問題点と、より快適に使う方法、新しい Mac 買うならいつがいいかについて詳しく語っていきたいと思います。このチャンネルではデザインやクリエイティブに関すること、テクノロジーやガジェットなどについて発信していきたいと思っています。いいね評価、バッド評価、どちらでも構わないので、下のボタンで評価いただけると嬉しいです。チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた後編でお会いしましょう。